はい、ギョロギョロの手をこうやって、動きがなくなっていいですよ、ほらね、撫でて、足の裏もちょこちょことこうやってね、足の裏撫でても別に怖いことは起きませんよというのをここ1年半2年近く続けてきました。はい、昔こうやったらもうすぐ大暴れしてたもんね。はい。